日本の歴史を調べてみれば男目線のものばかり。しかしその裏側にはなでしこたちの歴史もあるのです。そんななでしこたちの生き様を私講談師神田蘭が事実3割思い込み6割嘘1割で面白おかしく語る恋する日本史。本日の演目は竹地富。今日は最後まで聞いてちょうだいよ。坂本龍馬と幼馴染で土佐勤王党の名手だった竹地半平太。まあ、彼は一度決めたら絶対に曲げないというちょっと頑固な性格。この性格は恋愛においても同じだったようです。この半平太にとことん愛されたのが妻のおとみさんです。激動の幕末半平太は将来の日本を思い日本中を駆け回っていたため、おとみさんと一緒の時間を過ごすことはなかなかできません。それでも半平太のおとみさんへの愛情は変わらず、頻繁に手紙を送り、現在残っているだけでも200通を超える手紙を送ったのでした。一方、おとみさんも半平太への愛情が深く、半平太が牢獄に入れられた時は、主人が牢獄で寝ているのに、私だけちゃんとしたところで寝るわけにはいきませんと、板の間で布団もかけずに寝ていたといいます。まあ、そんなラブラブな二人ではありましたが、二人で幸せに暮らした時間はほとんどなく、手紙でのやり取りが二人が唯一心を通わせる手段だったのです。そして1864年、獄囚の半平太からおとみさんへの究極のラブレターが届きます。もしこの世で会うことが叶わなければ、あの世で話をしよう。半平太への取り調べが厳しくなり、いつ死んでしまうかわからない状況で書かれたこの手紙。そしてこの手紙が届いた1年後の1865年、半平太は切腹によってこの世を去ることになるのです。が亡くなった後、貧困極めたおとみさんでしたが、竹地家の後を継がせるために養子を迎え、晩年は家族と共に幸せな生活を送ったそうです。まあ時代が作った辛いラブストーリーですよね。